うございます。今日はチェジュ島です。あれかな今6時ぐらいになった？ 5時半5時半ぐらいです。チェジュ島がね、いいところ。とりあえずなんか風が冷たい、寒い。それなのに半袖。とりあえずこれからちょっとした朝食を食べてきます。ここは千里です。うん、この方がすごいよ。早いですね。もうあんなに太陽が上がってきました。満月、はい、早い。満月で満月じゃないよあっという間。すごい。はい、チェジュ島見えてきましたね。こんな感じです。すごい。いやー、初のチェジュ島です。あともうちょいかな。1時間で入庫できるから楽しみですね。いやー、ほんと綺麗。最高。なぜか私チェジュ島あんまり好きじゃないんだけど、でもこうやって来るのもありですね。すごいいい風。見てください。これもやりたいんだけど今日はできないな。主人です。今チェジュ島におりました。さあこれから歩いていきます。今カカオタクシーというので、タクシーを呼びました。ちゃんとできてるか不安なんですけど、タクシーが来てくれることを願ってます。15分ぐらいです。
제주도. 제주도 처음이에요? 그래 한국말 하시니 배우셨고. 나라 갔어요? 진주 식당에서 얼마 되지 않아요.どれくらい? 1시간? 아니. 택시, 진주 식당에서 건강나라 택시 타면 5,000원 이하, 5,000원. 고생원 이하. 5,000원. 이하.ビールを注文しました。だんだん運ばれてきましたね。さあ楽しみです。何が来るかな。もう飲んじゃいました。これお肉。あったかいね。これであとこの味噌もつけて食べてみて。あとキムチ乗せて。はい。ああ。언니 소주 하나 주세요.朝から酔っ払いめっちゃ。今度はこっち行ってみたいと思います。何もやし食べるかい？これ春田さんの焼酎で初めて飲みました。ね、あったかいんだね。チェジュの春田さんの焼酎。はい、アワビのスープ。こっちが今。後でもうちょっとしたら開けます。はい、アワビの焼き。アワビの食べ方が分からなくて結局お姉さんにやってもらいました。貝きれい。貝はわかんない。赤がきれい。ママもそう思わない？ね。いや、美味しそう。見て。貝の中きれいだね。これかぶってきちゃう。いや、持ってって。いや、夏目も入ってる。ばあば見て、きれいだね。これ。ね、それは食べられない。それとそれは食べられない。洗って持って帰んじゃない。引っかかるかも。出国シーズン。人生初のアワビのビビンバ。美味しいね。ウニのスープ。ウニわかめスープです。
磯の香りが飲んでみ。磯の香りがする。アワビの冷製スープ。 계곡에 나 와카메を食べてます。大丈夫。みんなそんなもんだな。全然さ、焼きとこれで違うのね。コリコリしてる。ゴンもほらスープスープ。磯の香りがする。すごい。これアワビコリコリ。アワビでしょ。いかがかな。こっちビビンバとこっちの焼きとが同じ感じだよね。英語まちゃんだ。久しぶりの味。おいしい。これアワビです。こちらに焼き。全部取ったら柔らかいんですよね、すごい。なんかきれい。なんか綺麗だね。キラキラしてるよね。持って帰りたい？じゃあお姉さんに聞いてみようね。一個食べてみる？ビニールってなんだろう？ビニール袋？どっちちゃくビル？今食べ終わったので本願奈良に行きます。 600m 앞에 시속 50km 신호 관. 그렇게 1년 정도를 병원과 집만 오가며 지냈습니다. 사실 언젠가 이런 날이 오겠구나 스스로 알고 있었던 제주도 처음이에요. 처음이에요? 오, 중등고사 임용시험 준비에 쏟아부었지만 좋아요? 계속 실패했습니다. 좋아요. 좋아. 제 길이 아니라면 최고. 일찍 따뜻하고 깨끗하고. 오늘 깨끗해요. 제한 속도를 준수하십시오. 때가 되어서도 일과 공부 물이 좋아요, 물. 물 최고. 삼다수가 세계인의 길이. 결국 제가 스스로 제 자신을 삼다수 바꾸는 거죠. 최고. 최고. 하루는 침을 맞으러 해외에 나가고 알 수 없는 외국으로 수출. 물 수출해요. 삼다수. 열심히 살았다고 생각해요. 내 인생은 왜 이렇게 엉망이 돼? はい、本願奈良に着きました。サウナです。入っていきたいと思います。はい。来てるからね、気をつけてね。いいよ、見て。いた？いない。
チムジル版です。さあ4階には私たち入れないからなんとも、とりあえずここで待ちましょう。はい、なんかこうやって売店みたいな感じであります。これは飲んでいいのかね。あ、ラーメンのね、ラーメンのお湯ね、これね。なるほど。はい、こんな感じで。お腹空いたらこうやって食べます。今食堂で食べてきたんで、こちらはあまり食べるってことはしないでしょう。ここもごめんね、横にやっちゃった。まだ来ないね。あれがある。アイスもあります。アイス食べたいね。よいしょ。はい、こちらが喫煙室ですね。喫煙室。マッサージですね。マッサージ。ここがあれ、どっちだ。ナムジャファジャンシル。トイレですね。男性用トイレ。ということはこっちがヨジャファジャンシルトイレですね。女性用トイレ。マンファーパン。多分これですね。漫画。こっちは漫画の部屋です。ちょっと少ないですね。それと54度の部屋と52度のファンドソーグムパン。あれだ。塩とファンド、あれだ。オードかな。ソーグムパン。塩ですね。岩塩のお部屋です。こういうのようやく来ました。大丈夫だった？タオルやっぱりかなかったでしょ。孫の服はちょっとゆるゆる大きすぎましたね。ちっちゃいのない。もうないからこれ出してきたんだと思うよ。しょうがないから抑えて。落ちちゃう。じゃあ好きなところに入りましょう。でタオル渡します。そりゃ暑いよ。ここが寝てるし、あっちも寝てる。ジェイジはもうぐっすりだよ。もう今51度の中で。面白いでしょ。鳥は初めてだもんね。
以上着てきた。あ、じいじを着てきた。あー、すごい汗。すごい。汗かかないの？私汗結構。あ暑いです。何してんですか？ゴンゴン。ちょっとね、今作ったんだけど、はい、ちょっと待ってね。枕？なんだ何これ？何これ？何これ？作りました。何これ？ね、どうなってるこれ？ちょっと待ってね、見たいの。はい、高いね。高いね。はい。ばあばちゃんも作りました。金ちゃんも作りましたよ。金ちゃんって誰？金ちゃん。私。金です。ね、作ったよ。これでじゃあサウナ入りに行く？行ってみる？はい、じゃあ行ってみよう。一回どうか。行ってみましょう。暑かったら。暑かったら出てね。暑かったら。うん。もう一回も戻って。ここにね。そうそうそう。もう戻って収録をね。いいよ。じゃあママのとこ行く？でも中は静かにしてね。全然暑くない感じですね。こんな感じなんだ。そう、こんな感じで暑いのよ。ママの方は。うん。いや、こんなに暑くないよ。そうね。あちちちらね。外出てた。いて。こんな感じです。汗だくだくです。この岩塩が腰とかにフィットしてすごいです。で、日本でもこういうところあるんですけど、壊しちゃった。壊しちゃったじゃないし、壊しちゃった。作ってね。まだ新しいから岩塩も痛いんですけど、もう韓国のはね、こんなにこう角が削られてるから腰にすごいフィットするんですよね。汗がじわじわきてますね。ねえ、気持ちいい。久しぶりだよ。最高。今2回戦目行って汗がすごいです。汗ほら、汗すごいですね。もうすごい汗。せいね。ママのとこ行く？びちょびちょになってる。びちょびちょだよ。この方が少しあったかいよ。そうそうそう。ここはいいとこだよ。とあり石を片付けたよ。これだ。そうなの。偉いね。そう、さっきのばあばん、ほら、隣にいた人いたでしょ？あの人も、子供がいるんだったらここの方が、温度が低くてまだ一緒にいられるよって言ってたよ。多分そうやって言ってたはず。ダメだよ、まだそんな暑くなんない。急にはここのがまた涼しいんだね。ご覧ください。ご覧ください。ママ寝とりますってね。ご覧くださ
じゃあ水を飲みたいと思います。さっきここを掴んだのそう。で取ったのうん。塗って塗って気持ちいいサロンパス。冷たい。水分補給しないと倒れちゃいます。みんなローカルなとこだからやはり人が少ない。トイレに行った人が、うん。もうしゃべられた人だと思う。あ、本当。なんかそっくりに似てる。そっくりやった。うんじじ寝てるね。起きてるよだって起きてる。ストーリーがこうやってやった時には、今アイス食べてます美味しい？うん。イエーイ。っていうか見てゴンの花。何なの？いつからそうなったの？いらないもう。ぶどうだから美味しいでしょ。いい顔して寝てます。おやすみ。今サウナから、コンビニ寄って、市場まで行くのに結局タクシー拾おうかと思ってたんですけど、歩いてきちゃいました。これまっすぐ。まっすぐ。うん。あ、寒いね。まあ運動も兼ねていいでしょう。結局ここで着きました。歩いてきちゃいましたね。すごいすごい。さあ何があるんでしょうか。こんなのも売ってます。오늘은 진주식당. 진주식당. 건강나라. 건강나라 찜질. 찜질에서 시장. 시장 올레마켓. 이마트. 이마트. 크루즈 몇 시 나가요? 몇 시에 나가요? 몇 시? 몇 시에 내다? 7시. 7시? 7시. 주나나시. 주나나시. 된 거 같아. 일본 제주 넥스트. 그다음 제주 넥스트. 다시 컴백 일본. 컴백 일본. 일본 제주. はい、チェジュ島から戻ってまいりました。こんなにお土産を買ってきました。やっぱり足りなかった。もっとコロコロ持ってくるべきでしたね。重い。どんな買ってきたかと言いますと、海苔、ラーメン、チヂミの粉、チャプチェの麺、また海苔が出てきましたね。お土産やらでいっぱいです。ラーメンもいっぱい。じゃじゃーん。
じゃじゃーん、まだまだ出る出る。じゃじゃん、いくつ買ってきたんですかね。これもジュース。31。 31だね。バナナウユです。これいちご味、こっちバナナ味。美味しいんですよ。風呂上がりに。これが美味しいんですよ。じゃあこの中身は、おでんです。すり身ですね。で、キムチ、もしかしたらキムチ没収されちゃうかもと思って、少なめに買ってきたんですよね。今回この2つしか買いませんでした。でも没収されずに持って帰ってこれました。よかったです。で、こっちのやつは終わり。次はこっち。次はこちらのピンクいってみましょう。これも海苔ですね。海苔、本当に海苔。いっぱいの具があるね。チャプチェの芽。地球グミもあるけどね。ね、ラーメン、このラーメン好きなんですよ。もうね、ハマったら抜け出せない麻薬みたいなもんですね。またラーメンで、これはカニのだし。ちょっと使ったことがないので、ちょっと試しにごま油ですね。いっぱい買いました。まあ、あとはこれはちょっとあれなんで、これでこっちもおしまい。こっちはこれも海苔ですね。よく入ってきたね、これね。海苔がまたラーメンです。何個買ってきたのそれ。またラーメンです。以上、こんなん買ってきました。重かったです。孫がどうしてもって言うんで、これも追加で地球グミです。はい、今日はホワイトナイトです。今ディナーに来ました。大丈夫そう。何もかかってないから。美味しいです。はい、スープです。はい、ラザニアです。食べていきたいと思います。パエリアです。全然ないの。
ホワイトパーティーです。イエーイ。Demonstration from our dance instructor Jonas and Amma. Please enjoy. 皆様こんばんは。待ちに待ったホワイトパーティーです。皆さんホワイトパーティー楽しみにしてましたよね。それではまずお聞きします。MSC ベリシマ最高ですか。それでは皆さんまだですね、ホワイトパーティースタートする前に私たちのダンスインストラクタージョナスとアマがダンスデモンストレーションを見せてくれます。それでは皆さん大きな拍手でお迎えください。 So please make up loud Jonas and Amma from Dominican Republic.
Dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. Thank you very much. See you at the party.はい、今回の動画はここまでです。今回初めてのチェジュ島でした。アワビのお店も日本人ベリッシマツアー客さんは私たちの後に一組で、サウナの根岸ならは日本人はうちらだけでした。誰もいなくてすごいリラックスができました。次は鹿児島です。次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。